さあ森さん、2週目に入りましたよ、来ましたね、来ました、明智光秀アンギャ、じゃあ怒られますよ、光秀公アンギャにしてください統一でお願いします。意外と、意外と市民の人はい、呼び捨て多いね、いやいやいや、まあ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 、まあ、それはまあ市民の人ですから、はいはい、2020年大河ドラマ麒麟が来る明智光秀、ちょっと待ってくださいよ、なんで呼び捨てなんですか。天正10年の本能寺の変まで、はい、まあ、およそまあ3年余りですけれども、はい、福知山の地を統治したと。お父さん、娘さんが、はい、福知山城行こうと、はい、見たいということで、次の大河ドラマで、あの明智光秀の麒麟が来るだから、あの光秀公ね光秀公 ね、この古文書は、うん、明智光秀家中軍法と、はい、天正9年の6月2日本能寺の変の1年前に書いてる、本能寺の変の1年前に書いてあるの、御陵神社、ここから、はい、明智光秀公という技なんですよ、光秀公が来られて、はい、皆さん治められて、うん、経済が発展したとです、ね、だからイメージが全然違うということです、はい、あのどこなのここは、亀岡です、亀岡の方にはものすごい慕われたってことですね、はい、そうですね、首塚ありますよ、そうなんです、この首塚がここの光秀ゆかりの寺と、はい、ゆえんでございます、どうした、これ光秀公でございます、うわ、後ろにあんのが、これはもう亀山城、はい、その前がですね光秀公の、あ、ちょっと公って書いてます、ね、当たり前ですやん書いてる、これもあれですよ、決まる前に建てはったんですよ、大河が、大河決まる前に、僕はもう そんだけ明智光秀公と、はい、亀岡市はもうがっぷりやと、がっぷり、じゃあその亀岡で、はい、行きましょうか、行きましょうか、はい、明智光秀公アンギャ、先生お願いします、今週もすんません、もう毎回毎回すんません、もう先週先生のおかげでだいぶ勉強になりましたありました、今週もよろしくお願いします、お願いします、さあ、岡井先生、先生、はい、この待ち合わせ場所は何か意味が、そうなんです、はい、ここは実はあの旧亀山城跡というようなことで、うん、近世の徳川家康 の、はい、あの命で、建てられた亀山城、うん、丹波亀山城というようなことで、はい、明智光秀との関連は、うん、あの今残っている姿は近世の姿なんですけれども、うん、はい、あの実は明智光秀のお城はもう少しちょっと東の方に、うん、あのあったんではないかというふうに言われてまして、はい、あのまあ、そういうその光秀との、うん、あのゆかりのある お城であり、で、まあ、その後も、うん、あの城として、まあ、存立したというような、うん、あのゆかりの場所であるというふうに思います。こちらご覧ください、はい、あのここに刻印が ありますあると思うんですけど、はい、これはね、あの家康のあの名の天下武神の証でもありまして、はい、各譜代大名であったり、はい、あのがあの石を集めてこいというふうなことで、まあ、自分のところがあの集めたあの石だというような、まあ、名前みたいなのですよ、ね、はいはいはい、刻印が刻まれて、僕柳田やったら柳田がこれを寄付しましたよということですね、そういうことね、の印なんですね、そういうことですね、はいはいはい、ということは丹波亀山城がここにあったんですよね、そうですね、うん、今亀岡と、うん、はい、称してますけど、そうですね、亀山じゃないですね、もともとはね亀山で、うん、で、まあ、明治の2年から亀岡という、うん、はあ、そうなんですか、はい、三重県の亀山と、はい、まあ、あの被るから被るからいうことで、うん、ほんだもう帰ろうって言われて、そうそうそう、あ、理由がそれなんですか、そうそうそう、へえ、今年がちょうどその150年、そう、あの川手から、川手から、川手から、ほんだらもうすごいイヤーじゃないですか、そうですね、あ、そうなんや、あの今風に言うと織田信長さんっていうのはベンチャービジネスの社長なんですよ、運よくもいろいろなことがあってちょっとずつ上がっていくんですよ、でその時に出会った、まあ、約20年後ですよ、自分が社長になった20年後に出会うのが明智光秀公、まあ、株式会社織田に入るわけですほんでナンバー2として大活躍をします、でもこのまま行ったらナンバー2の明智が行くでと、うん、
やっぱ心は明智光秀っていうのがおるからすごいんやっていうものやったんですけれども、左遷されます。周りから見たら、ちょっとかわいそうにな。こんなもみじが、すごいですね。ちょっと景色っていうか、だいぶ300年400年ぐらい前に来た感じですね。そうですね。ね、あ、タイムスリップした感じやね。これ残ってるんや。うわ。そびえ立つ石垣。これは昔からのやつですか。そうですね。これも積み替えはしてるんですけど、はいはい、この下の方の部分が、はい、ちょっとまあ学術的にまだ解明はされてませんけれども、はい、昔の穴尾積みという坂本にある穴尾積みですよね。そうですね。はい、なんか残ってるんではないかというふうにも言われてます、はい、それは何なの？あの図見てね、大津の坂本の横にあのっていう地名のとこがあるんですよ、うん、そこの職人さんが石を取ってきて、その石の形を見て、うん、合う石を重ねていくのがあの図見なんですよ。よくご存知ですね。江戸城とかもそうですよね。その江戸城とか、はい、だからそこのブランド内、ブランドなんですよ。あの図見日本一のブランドなんですよ。そのブランドがここの丹波亀山城でもあったと、はい、もうどれだけすごいかというと、あの図見の石は崩れへんから、うん、1回積んだら仕事がなくなるぐらいないんですよ。崩れへんので有名で、はい、この上 この上はね、はい、天守、五層の天守があったと、はい、あった、はいはいはい、いうことで、まあ、あくまでもその光秀 の、はい、建てた天守ではないんです。じゃなくて、うん、近世江戸時代になってから の建物にはなりますけれども、うん、はい、明治 の廃条令の関係で取り潰しになって、はい、まあ、それからなくなってしまったというようなことですね。はい、これモミジがあって、あっちの木がこそったの、あれが有名なんですか？あれが大イチョウです。知ってます？え、何あれ、大イチョウ、イチョウの木。イチョウ、はい、イチョウは知ってるでしょ。イチョウは分かりますよ。あれは伝説ですよ。僕も聞いたんですけど、あれは光秀公が自分で手で植えたって。そうですね、伝説のやつですよね。なんでなんではないでしょ。キキョウが好きなんちゃうの？いやキキョウはね、キキョウは好きやけど、はい、胃腸が弱かったそういうことか。ね、ここが明智平って言われてる場所で、明智の平野の平ですか？そう明智平、ね、そう、はい、言われてまして、ご存じの通り本能寺の変、はい、行く前にはここから、はい、一説には1万3000の兵を、はい、ここで集結をさせて、ここで一旦集まって、はい、それから本能寺に向かったと言われて、で、まあ、6月1日 の、うん、夜から本能寺に向けて出たと、うん、いうことになってですね。ようバレませんでしたね。そうです ね、1万3000入ったのかなというふうな思いはしますけど、ここにねもうギュウギュウやった。森脇さんも1万何人集めた男ですよ。そうですよね。かつては大阪城ホールでね、すごいです、ね、今やる言うたら、この前ね42人でしたライブ。柳川さん、ここ綺麗な町、ね、城下町ですよね。だから亀岡の、まあ、亀山城の城下町ですね、うん、うわー、でもやっぱりね、まあ、整備されてますよね。いいですよね。うわー、あ、城下町にこんにちは来てくださいよ。こんにちは。こんにちは。盛り上がってますね。盛り上がってますね。これは盛り上がっております。こんにちは。こんにちは。このメンバーはなんていうメンバーになるんでしょうか？亀岡手作り甲冑の会と申します。手作りですか？これ手作りなんですか？はい、ちょっと触らせてもらっていいですか？はい、どうぞ。手作りってことは柳田さん、手作りです。少し厚紙です、すべて。わかんないですよ。ほんまや。ヘルメットちょっと触らせていいですか？はい、あ、ヘルメット。ヘルメットからなんかしたんちゃう。もともとヘルメットがあるんちゃいます。いやいや、すべて紙です。紙です。厚紙です。厚紙。はい。すごいな。よくできてるな。これはどうやって作るんですか？一枚の紙をすべてこの細くみな切って、うん、ここへ電気のコードを貼り付けて丸く仕上げて、はい、これはもうあれやね、もうご主人のこれはもう才能ですね。趣味だけです。趣味っていうか、やっぱ職業がやっぱそういう職業やったかったんではないですけども。やってないんですか？はい。元職人さんじゃないんですか？ではないです。元何なんですか？
元は旅行屋です。でもこんなんな普通に考えたら高いで、普通にやったら。まあですね。高いよ。これはね、奥さんの帯。え、おばあちゃんの帯で。おばあちゃんの帯って。亡くならはったんですか、おばあちゃん。もういません。もういません。おばあちゃんの帯や。怒られんちゃいます、おばあちゃんに。めちゃめちゃでも高価や。めっちゃ肌触りかかる。これもすごいね。え、これなんですか。これまさか。まさか、どうぞ、どうぞ。大丈夫ですか、大丈夫ですか、いいですか、危ないですよ、危ない危ない危ない、いやこれはね、ゴミを、これでゴミを、これよくできてる、これ、これいつ思いつきました、これこれはよくできてる、これどういうタイミングでこれになったんですか。これは100均の、100均、これ100均な、100均の刀を買い主さん加工して、いやお姉さん、お姉さん、抜いていいですか、抜いてください、はい、ね、ここだけで、え、ここだけで送るの、あ、それ何やこれ、これ2本おかしいな、刀これだったらお姉さんついてくるから、ついてくるやろう思ったら、上や上や言うから、上これね、これは分からん、え、これはご主人、ご主人ご主人、私は本当の100均の刀です。ちっちゃちっちゃ、いやー、亀岡手作り甲冑の会、140人おられるねんて、みたいですね、クオリティ高かったよ、高かった、高かった、あれはすごかったですね、あれで予算なんもう5、6万かかる、うん、あの一人で、でもなんかあのめちゃくちゃ嬉しそうやったでしょね、うん、いいですよね、めちゃくちゃいい、何の団体なんですか、はい、これは町の町おこし、 町をきれいにしないかなんでね、はい、町のエコの団体です、エコの団体、エコ団体、エコ団体、エコ団体で毎日この格好でエコのやったんですか、違うでしょ、違うでしょ、違うでしょ、そんな暇ない人ばかり、いやいや分からへんやん、だって俺だけでやらはりゃ、いやいや俺お祭りとかでしょ、ちゃんと記念日、お祭りの時に出てはんの、はい、記念日、まずこれを作った目的は、神岡光秀祭りにこれを着て出ようと、神岡の町を盛り上げようということで作り始めました、明智光秀、ああここでつながんのや、そうです、ということは皆さんは明智光秀こうですよね、光秀こうですよね、え、どっちですか、光秀を何ちゃら、ちょっと待ってください、ちょっと待ってください、ちょっと待ってください光秀公言わんとあかんのちゃいますの、地元の人は、もう一回、光秀公あるんですか、光秀でいいんですか、光秀でいいんですか、まあまあいいです、それ呼び捨てやったら、ということは皆さんは明智光秀というわけですか、そうです、そうです、そうなんや、亀岡光秀祭りっていうのがあるらしくって、うん、まあ、そこで前たら並んでパレード、うん、パレード、まあパレード練り歩くんですよね、あ、うん、練り歩くんですよ、でもやっぱりあの方たちも、うん、もう亀岡ね、在住の方だから、うん、明智光秀、あれあのアンケート、ね、アンケート調査良かったですやん、ね、うん、俺ちょっと感動しましたもん、はい、来ましたね、来ました時代がとうとう、うん、どうですか光秀公についてどういう風なイメージですか、うん、どんな人ですか地元では、やはり、神岡の、うん、町を作った、うん、偉い人です、うわさっこりした、いやいや、でもそうなんですよ、暴走さっこり、やっぱそうなんですね、そうなんですよね、神岡ではそれちっちゃい時からそういうふうに習ってました、そうです、親から習ってました、ほな教科書とか読んだ時に、うん、なんか何じゃ謀反起こした人やとか言われる学校先生じゃなかった、いやいや、どんな感じですかこの辺では、もうみんなあの、うん、周りの人は、うん、謀反を起こした光秀やということで言われるけど、だいぶ白い目で見られますけども、うん、神岡にとっては大事な人でございます、うん、あ、やっぱそうなんや、私なりにね、うん、どう解釈しますか、はい、お願いします、うん、やっぱあれだけ知識があり、それから戦略向こうも立ってる、うん、要するに文武両道と言いますか、はい、そういう人ですよね、うん、ですからその非常にバランス感覚のある、ね、うん、人だと私は思ってるわけです、うん、ですから単にその信長がのやり方に不満があるというような単純な理由でね、うん、あんな本能寺の戦をしてはいないと私は思ってる、うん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 、おそらくその私の推察ですけど、はい、あのそれだけ その知識人ですから、この信長に将来ね、うん、日本を任していいのかという観点から私は彼が思い切った手を打ったんじゃないかと
うん、これは柳田先生どうですか。これは私の思い、なんかそんな規模しますよね、はいはい、出なかったらあんなリスクを犯さないですよね。そうです、ただ単にそんな官僚的なもんでね、うん、動く人じゃないですよ、うん、それがもしかしてタイガーの最終回に出てくるかも分かりませんよ、はい、そうですね、この説がこの説が出てくるかもしれない、分かんないぞこれは。神岡手作り甲冑隊勝ち時じゃー、えいえいおー攻め込みます、いいですねいいですね急に世界に開きましたねさあ森江さん、こちらこちら雰囲気のある、ありますね、お歴史感じますけども何屋さんですか。これは料亭ですね。料亭、壁亭、壁亭ではちょっと見えますかね。ああ、はい、書いてあったね、壁亭。こんにちは。うわうわ、おかみさんよろしくお願いします。ご苦労様です。ここ森脇さんすごいですねこれ武家屋敷ですか。ただし、はい、あのここは居住区なので、うん、建物としては300年ぐらい経ってるんですけど、はいはいはい、でここからちょっと、まあ、あの奥の方の家が武家屋敷で、はい、でうちは亀岡藩を見張っとった家なんです。亀岡藩を見張ってた家、はい、でも私の家じゃないです、主人の家です。あ、はいはいはい、あの結婚して私が今ゲットしましたこれ、ね、ここに置いてあるものもこれ、あ、そうそうそう、これ籠ですか。籠、はい、うわ、へえ、これでうちの当主は江戸まで行ってました。江戸までこっから、あのちなみに、あの光秀公との関係性はあるんですか。あのね、時代がちょっとずれるんですけど、うんうん、表入ってこられたところに3メーターぐらいのちょっと道があります。道ありました、はい、でこちらずっと土塀が続いているのが、うんうん、あれが山陰古道っていうのかな、うん、だから光秀さんもこの道を通らな、うん、西も東も行けなかった。あんた街道で絶対通ってた道。そうそう、通ってたはずなんです、はあ、で唯一その当時の面影をそこの土塀のとこ、うちの前のとこ残してます、うんうんうん、へえ、ほんまに武家屋敷でしたね。でも何よりもやっぱり感動したんが、何のつながりかとお聞きした時に、目の前に旧道の、まあ、道があると、はい、この道は必ず、まあ、絶対、うん、水入れ子も歩いたであろうっていう道、その感じがそのまんま残ってるところなんですよ、あそこ。で現にあの映画とかドラマの撮影で、あの前の道だけ撮影にわざわざ、うん、何百人単位で狂いてありました、うん、うわ、もうなんか香りっていうかね、匂いが、うわうわ、ここで一段上がりますからね、気をつけてください。はいはい、はい、どうしてかって上段の前になって、ここから客人並びにお殿様以外は上がれない部屋です。へー、どうぞどうぞ入ってください。上がっていいんですかそれを、はい、じゃあお邪魔します。特別に入れておきます、はい、ありがとうございます。甲冑が、はい、で後ろ見てください、弓があります。うわ、ほんまや。これが壁流っていう弓の流派のうちは祖って言われてますので、でそこに矢上がって、今は誰もしませんけど、弓って大きいんですね。その壁流の弓は特に大きいんです。大きいんですか、はい、こちらの肖像画、はい、主人の先祖さんで今から 5,6 代前の方です、うん、この方が壁伝右衛門さん言うて、うん、あの一番うちが優勢してた時の大官さん、うん、この甲冑もこれももうめちゃくちゃすごいですね。ねえ、でこの甲冑もね、うん、なんですけど、みんな博物館やったら触れないでしょ、はいはいはい、いや別に触っていただいて感触見てもらってもいいんです。何からできてるかって、これ要するに触らないと分かりますか、うん、鉄でも何でもないです。これはね、木を薄くしたのか紙が分厚くして漆塗ってあるんです。あ、ほんまや、どういうことか。はい、そうなんです。だからそういうことか。一番重要なのはこことここでしょ、これここでしょ、でここでしょ、ここだけは鉄で、僕勝手にここも鉄なもんやと思って。全然違う。違うんですか。うわー、柳田さん武将飯、これが、はい、そうです、はい、やっぱ何かこっちちなんでるわけです、はい、あのね、うん、武将飯の言われは、はい、実は光秀の奥さんが、うん、光秀があの世に出世なさる前に、うん、自分の家来とか奉公人たちに、うん、具沢山のお味噌汁を振る舞ってたという文献があるんです、うん、あ、そうですか。そのためにあの人は自分の黒髪を切って、うんうん、当ててたとかいう、すっごい人なんです。いただきます。
うわ、めちゃくちゃ美味しいわ。めちゃくちゃ美味しい、これは。で、温まりますしね。温まりますね。これ美味しいわ。男はこれ食べて、うん、元気。ちょっとつもおしん。ちょっとつもおしん。美味しいな。ほんまに美味しい。で、うん、それと、はい、その当時やはり食べてたら言うたら、うん、今みたいボタン鍋とかないですか、焼いて食べてる。ボタンがない時代か。ボタン鍋とかね、鍋食べないでしょ、うん、鍋がない。だからこのお肉を焼いて食べていただこうと、うんうん、これですか。はい、そう。香りがすっごい野生味ありますよね。やっぱりね、イノシシはちょっと違いますね。でも食べはったらそんな臭ない、うん、ちょっとあっさりしてるんですよね。イノシシってね、うん、ちょっと僕ら陸上競技やってる人間からさ、ちょっとずぼうしんや、うん、芸能界も。いただきますよ、うん。よかったら大河ドラマオファー待ってます。もうだいぶ撮ってはるでしょ。もう撮ってはるでしょ、だいぶ。ああいうとこであんな美味しい料理出してもらったら、うん、なかなかないですよね、実は。具沢山の、うん、ね、赤味噌の明智光秀はこの、まあ、岐阜とか、まあ、東海エリアの人の出屋と。で、あの辺でも作ってたとは言うてありましたけどね。でもあの赤味噌は、うん、亀岡のもうそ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 うお願いして作ってんねんでね、うん、そう言ってはった。で、あの獅子も地元の漁師さんがほんまに売ってもうてって言ってましたね、うん、めちゃくちゃ美味しかった。美味しかった。さあ、おっと、はい、すいません、ちょっと告知をさせてください。もう説明だけしますわ。紹介だけしてくれ。あの往年の笑っていいと思うみたいな。はい、亀岡市の三井で大河推進課の松本です。はい、あの告知をさせてください。はい、どうぞ。2020年大河ドラマキリンが来る、京都スタジアム内でキリンが来る京都大河ドラマ館、1月11日から、翌年の1月の11日まで1年間頑張りますので、ぜひ皆さん来てください。一並びで亀岡市文化資料館の方では、1月の25日から、はい、明智光秀と戦国丹波信仰前夜という展示会を催しますので、ぜひお越しください。ここにはですね、光秀の一番古い資料をお借りすることができました。ぜひご覧ください。よろしくお願いします。今回は、まあ、実はね、はい、あの鵜飼先生ずっと出てくれてありましたけど、はい、全面的に、はい、あの亀岡市の松本課長と鵜飼、はい、さんずっと監修でついてきてくれはったんですよ。ここも壁でも亀さんにも無理不良で、ね、全部ブッキングしてくれはって、ブッキングしてくれはって、僕がベラベラ喋ってたも、はい、全部先生とかの受け売りですよ。本当にさあ、うん、福知山、亀岡、はい、大いに明智光秀公で盛り上がってきました。はい、2週にわたって見ていただきました。どうも柳さんの持ち込み客、五郎さんでございました。森田さん、まだあります。 To be continued To be continued。 それはまた機会を見て。いやいやいや、もうこのまま行った方がいいんですよ、この勢いのまま。どうすんの。まだあるんですよ。え、来週。来週もあるんです。ほんまに行きます。まだロケやってんの。やってないです。やってないです。行きますよ。ちょっとしつこないかな。そんなことないです。これがまたいろんなとこです。忘れられてるか。いや、ちょっと待ってくださいよ。好きになった言うてましたよ。いや、森田さん、そんなに条件あるで。なんですか。広んでするから。姉さん六角タコ錦、京都の街を歩こう。京都、明日はこの街で千年の都。